久しぶりだなストーカーだお前な久しぶりに会った第一声がそれかよさすがに俺もそこまで暇じゃねえわ偶然だよ偶然ハオ張るかよって突っ込まれそうだけど無性に海が見たくなってさ来てみたら見覚えのある後ろ姿見つけて思わず声かけちゃった ストーカー言われたけどな。<laughs> 気にしてねえよ。隣座っていいどっこいしょっと。なんだよ。親父臭いいいんだよもう十分親父なんだから。<laughs> バカ騒ぎして。 パリピだーなんつってた夏からもう5年かあの頃怖いものなんて何もなかったよな可愛い,い女の子ナンパして振られてお前らに白い目で見られてお前らはお前らでナンパされてついて行っては振られて俺らに爆笑されて結局残り物だったよな <laughs> まあそれもいい思い出だな そういえばあの夏の終わりに告白されて付き合うことになった彼氏とはどうなったのえ10月に結婚するマジかあ、俺俺はほらなんだ、うん、そのただいま見定め中ってやつよなんてな <laughs> 今はいないなよ。しかしお前が結婚か違うって信じらんないとかそういうんじゃなくてさなんつーのあの頃より綺麗になったなっていや愛されると女は綺麗になるっていうじゃんそうなんだろうなって思っただけだよおい黙るなよ バカ俺が惚れるかよなあ。あの頃、これたち多分、お互いに惹かれてたよな。でも、素直になれなくて。変に意じはって。気づいたらお前は他の男と付き合うことになったってのに。結局俺は。 勇気気出して気持ち伝えられなかった。あの時気持ち伝えてたら今と変わってたかな実はさっきお前の姿見つけた時俺たち、運命なんじゃないかって思ったんだよねなんてなどうして告白してくれなかったの 今更だろ。もっと早く連絡欲しかった結婚が決まる前にってお前ごめんなバカな男で俺のことなんて忘れて彼氏と幸せになるよな泣くなよほら今だけな お前のこと返したくなくなるだろう返さないでってそんなの無理だって分かってんだろうお前が苦しむって分かっててそんなことできるかよこのまま友達のまま別れようなお互いへの気持ちはここに置いていこうんで お互いが幸せになって笑って会える時までさよならだお前のこと好きだったよお前も俺が好きだったうん <laughs> ありがとう 俺くわ結婚おめでとう。